はい、どうも、ダゲモセブンです。今日はですね、アルファ D の、剣戦国の超有名ストリーマー、法廷さんに来ていただいてます。よろしくお願いします。あ、よろしくお願いします。まあ、今日はですね、ちょっと、法廷さんに、まあ、いろいろ質問してみたっていう動画、ちょっと、撮りたいなと思ってるんで、本日はよろしくお願いします。あ、よしよしよし。今日はですね、ガヤの、サンちゃんにも来ていただいてます。元アルファ D で、まあ、一応仲いいかわかんないけど、ああ、やったことすらないです。やったことすらないから、まあ、仲いいっすね。仲いいってことで、禁止やめて、なんか変わったことあるのかとか。いや、そうですね。まあ、まず、時間に余裕ができた。ゴリタリーがあるってだけで、なんかいろいろ縛られるじゃないですか。か制限がなくなったという意味では、YouTube もやりやすくなったし。主に何がやりやすかったりしますか？そうですね、まあ、別ゲー。棒人間ゲームです。あ、棒人間。そうなんですよ。結構世界を目指してて。あー、大変やばい。はい。まあ、やることは変わってくるんじゃないですかね、いろいろ。選手のイベント。あーね。まあ、その、小屋の腕を上げようなんかはもう全く思わないですね。あ、なるほど。もう選手で復帰する気はもうマジでない。出力動向は本当に何も思わないですね。いや、まあ確かに、だってもう、出ないとやる気がないよな。まあ、まあ別にね、だって、ゴルタイ出るわけじゃないけど、強くなくてもそこまで、みたいなね。まあ、戦一としても出たいとも、あんま思わない。あ、全然。ちなみに戦国優勝して、どんな感じ、なんかどう思ってるかある。いや、おめでとう。いいじゃないですか。まあ、そうだね。出てる人たちの中で。なんか、なんか、サンちゃんから質問したいこととかないやん。ないっすね。なんか、しょうもないことでも、なんかないやん。好きな食べ物は。バカしょうもないやん。ほんまに。俺まず米派ないよ。間違いなく。割と肉系はもう全部、まあ好き目かな、みたいな、ほぼほぼ。まあでもどうなるなんか、やっぱサーモンいいっすよ。俺の中で。その流れで、嫌いなものいきます。はい。野菜全般嫌いっすね。マジか。だな、野菜嫌いね。んこっちはおもちゃしか本物じゃん。なに。なんか野菜の中でなんか極端になんかさ、なんかある？なんか嫌いの。いやー、マジでなんだろうな、アスパラガスとかもう終わってる。マジ？いや、なんかいるし。アスパラ大好きなんだけど。アスパラガス食っただけでロロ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 ロああ、これ、俺とは合わない。合わない。いや、焼肉の中で何が好きなの？話はあるよ。パン。パン。いいね。パンより、ちなみに全然カルビとかの方が。いいね、カルビ。ね、パン、まあ、別にうまいけど、まあ、何でもうまいな。まあ、肉うまいよ。もう肉うまい。うまい。本当に肉しか食いたくない。配信、そのストリーマーになってから、なんか辛いこととか。ああ、そうやね。まあもう、まあね、やっぱ、ここまで結構もう長い間経ちました。はい、かなり長い間始めて。うん、まあ、数十くらい。数字はダメだと思うんですよね、僕。あ、なるほどね。上振れ、下振れ、激しくて数字とか。まあ、気にし始めたらなんか多分もうみんな知るんですよ、YouTuber とか。やっぱそこが、じゃあ気にしてて辛い経験したってのも実際ある。あんまなんかないけど。ないんだ。あんまないけど、あんま良くないってことにはもうたどり着いて。なあね。うん。まあなんかそんなね、辛い経験とかは何もしてないんだけど。まあ逆に楽しかったことかな。まあでもやっぱその配信に人が来たりとかし始めたらもう楽しいんじゃないかな、うん、配信者っていうのは。動画もなんか、その、まあ、自分が、まあ、頑張って作った動画。うん。まあ、企画考えて出した動画が伸びたりしたら、それやっぱ楽しいんじゃないか。楽しいんじゃないか。エース下手。エース下手。あ、一旦、こいつら、あ、一旦落とされたけど。おお、ちゃんと、はい、僕もね。配信の収益聞いてもいいですか？10円。うまい棒もギリ買えない。でも言うて YouTube でいいんですか？
YouTube。 まあサラちゃんよりちょい上かみたいな。サラちゃんより、え、すごくないそれ。まあ自分がやればやるほど逆に言ったら、まあ、増えるわけじゃないですか。そうだね、まあ、限界値はあるんですけどね、それもちろん工場に、はい、はいはいはい、まあ、そのそこに近づけるところはあるけど、まあ、はい、まあでも大体平均値出すならもうサラリーマンさんとまあ同じくらいですけどね。まあ同じくらいかな。そこら辺戦ってるんじゃないですか。いやもう17歳、年で言ったら何、年ってか年代で言ったら高校。いやでもすごくない、普通に17歳がサラリーマン並みにできる世界線良いぞ。まあでもメリットデメリットあるんでね、そこは。まあ確かに、まあ、その表で活動する上で、まあその制限されるところもあるし、うん、まあ、そこら辺もありますけど。今の貯金で何買える、全額使ったら。ちょっといい車くらいなんじゃないの、多分。ちょっとそんな貯金はないっすね。なんか俺の時だけマッチおかしかったね、どうも何も使えない。あーあー、伸びるために今まで意識してやってきたこととかありますか。まあやっぱその同じことをやり続けるのもまあ大事かもしれないですけど、ゲリラ配信とかで言うならその同じ人とばっかやんないことか。まあもう今は全くやってないけど毎日配信もほぼほぼしてたしみたいな。なんか例えばまあ俺がやってた時言ったら、まあ、19時の時間が一番配信してる人も少なかったし、まあご予定前だからみんな暇だしみたいな感じで、まあその時点で配信して結構人を呼んでたんじゃないですかね、多分。あ、もうアルファ D のマークが公演の中で結構数字取ってる皇帝さんが結構、てか結構、うん、一番取ってるレベルの皇帝がまあこう言ってるから、まあ、間違いないです。ないし、まああんまりそんな意識した記憶もないけど。まあでもなんか伸びたい、伸ばすならやっぱその自分になんか特徴が大事じゃない。まあ例えばだったら選手でさえ、まあなんか声かけは最強みたいなのあったし、まあ終わっちゃったけどね、通常マッチ終わっちゃったけどね、はい、こんな感じで、はい、以上皇帝さんにいろいろ質問してみたでした。いやいや、さあ、概要欄に多分皇帝のチャンネル貼ってあると思うんで、まあ俺の方でもね動画上がってるんで、そうそう、上がると思うんで、その時はぜひ見てあげてください。じゃあ締めはね、さんちゃんの挨拶で締めようか。バイバーイ。